ラブーン、お前が50年もの間そこで待っててくれていたのなら、あと1、2年だけ辛抱してくれませんか。私にも海賊の意地がある。彼は元気なんですか。 一番懐いてるな、ブルック。まったくだ。ラブーンは音楽が好きだから。今度のようにはいきません。グランドラインは危険すぎます。小さなお前の体ではとてもじゃないけど無理です。 私だってお別れするのは嫌です。それを待っててくれ。ほんの2、3年の辛抱だ。その時またみんなに会える。よく分かってくれましたね。